皆さんこんにちは。日本バプテスト連盟西川口キリスト教会の牧師斉藤真一郎です。本日はエゼキエル書の18章前半1節から20節の御言葉に聞いてまいりましょう。神様の言葉には私たちの自己中心から解放する力があります。そのことを今日の御言葉から共に聞いてまいりたいと思います。エゼキエル書18章1節から20節。次のような主の言葉が私にあった。あなた方はイスラエルの地について、父が水ぶどうを食べたので子供の歯が浮くというこのことわざを繰り返し言っているが、一体どうしたことか。私は誓って言う、神である主の御告げ、あなた方はこのことわざをイスラエルでもう決して用いないようになる。見よ、すべての命は私のもの、父の命もこの命も私のもの。罪を犯した者はその者が死ぬ。もし正しい者ならその人は公義と正義とを行い、丘の上で食事をせず、イスラエルの家の偶像を仰ぎ見ず、隣人の妻を汚さず、触りのある女に近寄らず、誰をも虐げず、七物を返し、物をかすめず、飢えている者に自分の食物を与え、裸の者に着物を着せ、利息をつけて貸さず、高利を取らず、不正から手を引き、人と人との間を正しく裁き、私の掟に従って歩み、誠をもって私の定めを守り行おう。こういう人が正しい人で必ず生きる。神である主の御告げ。しかし彼が子を産み、その子が無法のもので人の血を流し、先に述べたことの一つにでも違反する場合、すなわちそれらすべてのことをしようともせず、かえって丘の上で食事をし、隣人の妻を汚し、乏しい者や貧しい者を虐げ、物をかすめ、七物を返さず、偶像を仰ぎ見て忌み嫌うべきことをし、利息をつけて貸し、氷を取るなら、こういう者は果たして生きるだろうか。彼は生きられない。自分がこれらすべての忌み嫌うべきことをしたのだから、彼は必ず死に、その血の責任は彼自身に帰する。しかし、彼が子を産み、その子が父の行ったすべての罪を見て反省し、そのようなことを行わず、丘の上で食事をせず、イスラエルの家の偶像を仰ぎ見ず、隣人の妻を汚さず、誰をも虐げず、七物をとどめておかず、物をかすめず、飢えている者に自分の食物を与え、裸の者に着物を着せ、卑しいことから手を引き、利息や高利を取らず、私の定めを行い、私の掟に従って歩むなら、こういう者は自分の父の咎のために死ぬことはなく、必ず生きる。彼の父は虐げを行い、兄弟の者をかすめ、良くないことを自分の民の中で行ったので、彼は確かに自分の咎のために死ぬ。
あなた方はなぜその子は父の咎の罰を負わなくてよいのかという。その子は公義と正義とを行い、私のすべての掟を守り行ったので、必ず生きる。罪を犯した者は、その者が死に、子は父の咎について負い目がなく、父もこの咎について負い目がない。正しい者の義はその者に帰し、悪者の悪はその者に帰する。今日の御言葉の中には、当時の人々が神様が本来教えていないようなものの考え方、価値観というものを持っていたことが記されております。二節のところにありますが、あなた方はイスラエルの地について、父が酸いブドウを食べたので子供の歯が浮くというこのことわざを繰り返し言っているが、一体どうしたことかというそのような当時の人々が考えて信じていた、そういうことわざがあるわけです。このことわざの意味は、つまりは父が犯した罪は子供にも影響していくという、そういう考え方ですね。でも神様はエゼキエルを通して、いや、それは本来神様が私たちに伝えようとしている真理ではないんだということであります。では、一体本来私たちはどのように考えるべきなんでしょうか。そのことについてエゼキエルは語っていくわけであります。つまり、罪というのはその犯した本人に戻ってくる。罪の責任というのは犯した本人が神様によってその責任、罰を問われていく、そのようなものなんだということが今日の箇所で語られております。では具体的に私たちはその罪を犯さないためにどうしたらいいんでしょうか。あるいは私たちはどう生きれば罪を犯さないで生きることができるんでしょうか。今日の箇所には具体的にこうすれば神様の御心に生きることができるんだということも語られております。五節のところにそのヒントがありますが、もし正しいものならその人は公義と正義とを行い、このようにまず書いてあります。公義あるいは正義とは一体どういうものなんでしょうか。それが今日特に大事になることだろうと思いますが、六節のところを見ますと、丘の上で食事をせず、イスラエルの家の偶像を仰ぎ見ず、隣人の妻を汚さず、触りのある女に近寄らず、このようなことが述べられております。今回いろんな解釈の仕方あると思いますけれども、この公義であり正義とは何かということを三つに分けて考えたいと思います。そしてその第一番目がただいま読んだ六節に書いてあることですが、それは神様に対して犯す罪についてまず書いてあるということですね。丘の上で食事をせず、これは偶像礼拝、次のイスラエルの家の偶像を仰ぎ見ず、これもどちらも神様に対して犯す偶像礼拝がテーマになっていることがわかると思います。そして隣人の妻を汚さず、触りのある女に近寄らず、これも一見この人と人との間のですねことのように思いますが、でもこれは神様に対して犯す罪だというふうに理解していきたいと思います。なぜかといえば、ね、例えば男と女の性的な関係というものは、ね、世の中の人たちにとっては何らあるいは害がないかもしれません。世の中の人たちにとってそれが迷惑になったりですね、被害を与えることでないかもしれないわけですね。
いろんな性的な関係においてはお互いに理解した上で、そしてもし性的な関係を結んだとしたら、それこそお互いにとっても迷惑でないけれども、神様の目から見たらそれは罪なんだという、そのような性的な関係というのがありえるわけですね。それは隣人の妻を汚さず触りのある女に近寄らずという、その言葉で示されている事柄です。つまり神様に対して犯す罪の中には、神様が明らかに喜ばれない偶像礼拝という罪もありますし、もう一つは他の人にはあるいは知られない、あるいは迷惑をかけないかもしれないけれども、人と人との関係において神様が定められている結婚関係の外に出て行われるすべての性的な営みは、これはやはり神様の目の前に罪とされる出来事なんだ、そのことがまず語られております。二つ目のその基準は何でしょうか。七節のところにありますけれども、今度は人と人との間において犯してしまう罪であります。誰も虐げず、七物を返し、物をかすめず、飢えている者に自分の食物を与え、裸の者に着物を着せとありますけれども、誰も虐げずとかですね、七物をちゃんと返していく、借りたものは返していく、ね、あるいは他の人のものをかすめる、取ったり盗んだりしない、これらは人と人との関係において決してしてはならないこと、またそれをすることによって私たちは罪を犯して、その罪の責任を負わなければならないというものがまず前半にあって、後半部分、飢えている者に自分の食物を与え、裸の者に着物を着せ、これはですね、私たちが具体的に行動に表すことによってしか実現できないものなんですね。世の中にはしかし私たちが本当はしなければならないと分かっていながら、本当はした方がいいって分かっていながら、しないままにしておくことって案外多いんじゃないでしょうか。でも私たちのすべてを心の中までご覧になられる神様は、私たちが本来すべきことをしないことに対しても罪ありとそのように見られる神様であります。本当にしなければならないことは何なのか、それを理解して実行に移していくということ、これも大切だということを示されます。そして三つ目、これは八番目に出てきますけれども、この三つ目の罪とは何か。これは、職業的な関連があるもので、社会的に私たちが責任があることをするかしないかということによってまた罪を犯すことがあるということですね。利息をつけて貸さず、氷を取らず、不正から手を引き、人と人との間を正しく裁く、これらはすべて社会的に私たちが仕事をしている時などにやってしまってはいけないこと、このように言うことができるんじゃないでしょうか。このように神様は私たちが神様に対して、あるいは人と人との関係において、そして3つ目は仕事あるいは社会的な奉仕をするときに私たちが踏み越えてはならない原則の一つ一つについて明らかにしてくださっているのではないでしょうか。私たちが日常本当に直面するこのような一つ一つの課題を神様が喜ばれるような仕方で生きていくということの大切さを教えられます。神様は今日の箇所を通して、父がたとえ罪を犯しても子供がその罪を犯さなければその罪を子供は負う必要はないということですね。そしてまたその子供の子供がもし罪を犯したとしてもその子供の責任は
親の責任ではない。あくまで罪の責任を問われるのはその人自身だということを強調します。そして私たち一人一人がたとえ人がどう見ようとも神様の目に見て正しいと思うことを日々行いなさい、そのように進めてくださっています。ご一緒にお祈りしましょう。父なる神様、私たちはすぐにいろんなことを人のせいにし自らを顧み反省することがなかなかできないものです。どうぞ自らの罪を認め正しく正していくことができますようにお導きください。そしてあなたの公義と正義を行うものになれますように、主イエスキリストの御名を通してお祈りします。アーメン。